俺カポっていうやつ。懐かしいっすね。ファール。すごいバタバタしてる。いや、オッケーオッケー、ナイスいける。さあ時間使わしていいよ。後ろに来てる。怒ってる。時間。オッケー。何。3、2。オッケー。豆シュートいくか。はい、すいません。豆。1分ランニングマンとしてやばいです。前回何人乗ってたと思ったんで。30切ったよ。裏。豆リバウンド。10秒。